俺さ、浮気相手と暮らすから、これからも親のことよろしくな。夫の突然の発言に、私は頭が真っ白になった。どういうこと？お前とは終わりってことだな。父さん、あの人と暮らすの？俺もついてくよ。お、いいぞいいぞ。私の心の支えだった息子が夫についていくと言い出し、足元が音を立てて崩れるのを感じた。あははは、いいざまだな。俺よりも権力を持つから罰が当たったんだよ。私はそんなつもりないわよ。夢を叶えるために私がどれほど苦労してきたかなんて、この人には一生わからないだろう。わかったわ。後でどうなっても知らないわよ。負け犬の遠吠えにしか聞こえないな。これでお前の顔を見なくて済む。俺も安泰だ。私は夫が腰に手を当て大笑いしている姿に気を取られていた。この時、息子がどんな顔をしていたかなんて知らずに。私はゆり子。先日52歳になったアラフィフだ。デザイナーとして下積み時代を過ごし、今では夢だった自分の会社を立ち上げ、社長を務めている。夫の正人とは高校の時に出会った。当時の彼はクラスの中心で人気者。私はというと、目立つことが嫌いでいつも教室でおとなしく過ごしていた。そんな真逆の性格の私たちに転機が訪れた。学園祭で劇をすることになり、衣装係だった私が彼の衣装を担当したことで意気投合。高校卒業前に夫から告白され付き合い始めた。私が進学し社会人になった頃、高校卒業後すぐに働きに出ていた彼からプロポーズされ今に至る。結婚当初はまだ若いこともあり、貯蓄も不十分のため、私たちは仕事に専念した。気づけば私も30代半ばになっており、子供を諦め始めた頃、妊娠発覚。元気な男の子が生まれ、ユーマと名付けた。その後も共働きで忙しかったが、できる限り息子との時間を大切に過ごした。だが、想像以上に多忙な日々が続いた。育児と家事に追われながら仕事を続けていた私は、学生の頃から夢だった自分の会社を立ち上げた。オンラインショップも充実させ、運よく経営は安定している。家のことを何もしない夫に頼ることができない私は、義母にとても助けられた。だが、義母は恩着せがましい部分があり、育児に関わる分、仕送りの金額を上げろと言われたのだ。実は、夫の実家は決して裕福とは言えず、息子が生まれる数年前からお金に困っていると何度か相談されていた。私は義母から、夫には秘密で援助してほしいと頭を下げられてまでお願いされた。断れる雰囲気ではなかったこともあり、毎月仕送りを始めた。義母も最初のうちは謙虚だったのだが、息子が生まれ、預けることが多くなると態度が一変。今ではお金の催促の電話がかかってくるようになった。息子が大きくなり、義実家に行くことが少なくなった今も、義母の口座に高額のお金を振り込んでいる。義母曰く、どうしても生活できるほどの余裕がないというのだ。一度私から同居を提案してみたが、食い気味で断られた。すっかり仕送りを止める機会を失い、気づくとかれこれ20年もの月日が流れていた。それでも私たちは経済的に多少の余裕があったため、義実家のことは諦めていた。夫とは高校の同級生なこともあり、共通の友人を招いて楽しく過ごしている。だが、それも私が会社を立ち上げるまでの話だ。今は会話もなくなり、
夫が何日も家を空けることも少なくない。何度も問いただしたことがあったのだが、お前には関係ない。すっかりこれが夫の口癖となり、何を聞いても解決することはなかった。そんな中、唯一私の味方だったのが息子のユーマだ。ユーマはママっ子で、父親との思い出はほとんどない。母さん、今日も仕事お疲れ様。簡単に夕飯作っといたよ。いつもごめんね。本当に助かるわ。ありがとう。これくらい気にしないで。母さんがご飯食べている間、そばで勉強しててもいい？もちろんいいわよ。母さんもユーマといっぱい一緒にいたいしね。そうだ、明日は仕事が早く終わる予定だから、ご飯でも食べに行かない？いいの？どこ行く？俺、久しぶりにお寿司食べたいかも。いいわね。じゃあ、おいしいお寿司屋さんに決定ね。父さんにも行ってみるわ。父さんは別にいいよ。家族と外食するの嫌ってるし。俺は母さんと二人で十分嬉しいよ。なら、父さんには秘密で、二人で行こうね。そうだね。楽しみだな。息子とは時間をあまり取ってあげられないのに、ぐれることもなく、優しく誠実な子に育ってくれて、とても嬉しかった。私と夫のせいで、年相応以上にしっかりせざるを得なかっただけかもしれないが、それから雑談も交えて、穏やかで楽しい時間を過ごしたのだった。それから数週間後、休日出勤を終えた私が帰宅すると、珍しくソファーでテレビを見る夫の姿を見つけた。リビングにいる姿を見るのはいつぶりだろう。ただいま。ここ最近忙しそうだったけど、仕事の方は落ち着いたの？とりあえずな。でもまた忙しくなるな。また明日から家に帰らないから。そうなの？大変そうね。でも、たまにはユーマと3人でどこかに出かけましょう。ユーマとの時間も大切にしてほしいわ。ユーマとはたまに飯に行ってるぞ。え、そうだったの？知らなかったわ。お前の帰りが遅い日にな。お前こそ休日まで仕事か？社長様は大変ですな。おかげさまでね。本当は出勤しなくてもいいんだけど、従業員に大きな仕事を任せているの。期限が迫っていて、みんな休日返上で頑張ってるわ。そんな中、立場上、私が家でだらけているわけにはいかないわ。へえ、素晴らしい社長様だ。俺なら口うるさい女の上司が出勤してくることに嫌気がさすけどな。そういうものかしら？まず女が人の上に立つ時点で腹立つわ。そんな、ずっと気になってたんだけど、そんなに私が会社を立ち上げたことが許せない？なんかその頃からマサトがすごく冷たくなった気がするし。気に食わない。女が男より上なんて理解できないね。お前のそういう男を見下す態度、ほんと嫌なんだけど。見下してなんかいないわよ。少なくとも私の職場は男女平等だし、上司とも対等に対話できる環境が整ってるわ。どうだかな。お前と話してると気分悪い。部屋行って寝るわ。マサト、ちょっと待ってよ。やはり夫は私が権力や財力を持ったことが気に食わないようだ。夫は出会った頃から男の方が優秀と思う部分があった。女は男に黙ってついてこいというタイプだったのだが、さらにひどくなった夫の偏った考えには、性別関係なくついていきたいと思う人は少なそうに見える。私の偏見かもしれない。だが、夫の口からは仕事や対人関係に対しての愚痴ばかり。親しそうな人の名前など一切聞いたことがなかった。夫の学生時代の輝いていた姿は
もうどこにもない。今は中年太りした亭主関白気取り。おまけにプライドが高いおじさんの姿へと変わり果ててしまった。私は仕事よりもどっと疲れが押し寄せ、服も着替えず吸い寄せられるようにソファーに横になった。目を閉じ、冷静になった頭で、急に一つの疑問が生まれた。夫は仕事嫌いなのに、家に帰ってこられないほど忙しい日々を送りながら、飲み会三昧。これは何かおかしいと思ったところで、息子が部活動から帰ってきた。ただいま。って母さんどうしたの？大丈夫？私を見るなり息子が荷物を置いて近寄ってきた。おかえりなさい。本当、ユーマは優しいね。少し休んでいただけで、母さんは大丈夫よ。ユーマも部活、お疲れ様。ありがとう。母さんはあんまり無理しないで、しっかり休むんだよ。それにしても、父さん帰ってきてるんだね。え、うん。なんかとりあえず一段落ついたみたいよ。また忙しくなるから、明日から帰ってこれないって言ってたわ。へえ、他には何か言ってた？いや、特には。そっか。ユーマ？初めて見る息子の大人びた真剣な顔に、私は少し戸惑った。だが、それも一瞬のことで、いつもと変わらない表情に戻り、息子は自室に荷物を置きに行ったのだった。その夜、久しぶりに家族揃って夕飯を食べた。なぜか張り詰めた空気が漂い、とても居心地の悪い時間が過ぎていった。黙々と食を進める中、黙り込んでいた夫が唐突にとんでもないことを言い出した。俺さ、浮気してるんだけどよ。その浮気相手と暮らすことになった。ちょっと待って、それ本気？本気だよ。今日はそれを言うために帰ってきたんだ。俺は家を出ていくけど、俺の親のことを任せた。嘘でしょ。いきなり何なの？都合が良すぎるんじゃない？おかしいと思ったのよ。どんなに仕事が忙しくても、ここはあなたの家でもあったのに帰ってこないし、親しい同僚もいないのに飲み会三昧。挙句の果て、浮気相手と暮らす？バカにしないでよ。それならしっかり離婚してから出て行って。離婚はしない。どういうこと？夫婦としては終わりってことだな。でも、親のことは任せたって言ってるんだよ。はあ、全く意味がわからないんだけど。私は夫の理解できない発言に呆れて、乾いた笑いしか出てこなかった。そんな私にまさか息子から追い打ちをかけられることも知らずに。へえ、とうとうあの人と暮らすんだ。俺もついていく。いいぞいいぞ。あいつもユーマのこと気に入ってたしな。ユーマ？何を言い出すの？母さんと一緒にいましょう。私は息子を必死に引き止めた。だが息子は申し訳なさそうに話を進める。母さん、ごめんね。実は父さんの浮気相手と何度か会ったことがあるんだよ。それで思ったよりいい人だしさ。父さんが遅かれ早かれ家を出ていくってことも分かってた。その時が来たらとりあえず父さんについていくって決めてたんだ。そんな。私は全身の力が抜け、うなだれた。その姿を見るなり、夫が楽しそうに笑い出した。ははは、いいざまだな。俺よりも権力を持つからこんな目に遭うんだ。女が男の上に立つから罰が当たるんだ。私はそんなつもりじゃ。夢を叶えるために私がどれほど苦労してきたかなんて夫には一生わからないだろう。私は悔しさでいつの間にか握っていた拳にさらに力を込めた。わかったわ。後でどうなっても知らないわよ。何その強気。負け犬の遠吠えにしか聞こえないな。やっ
とこれでお前の顔を見なくて済むと思うと嬉しいわ。俺も人生も安泰だ。夫は愉快に笑いながら食事を再開した。よくもまあ、こんな非常時に私の料理を食べられたものだ。無神経にも程がある。母さん、ごめんね。息子の謝る声が聞こえたが、私は無視した。私は二人の顔を一切見ずに、食べかけの食事を片付け、食卓を後にした。その後、自室に戻るとさまざまな感情が一気に押し寄せ、一晩中泣き通したのだった。次の日、夫と息子は何も言わずに荷物をまとめて浮気相手のところに行ってしまった。もちろん私も見送りをすることはなかったが、広い家に一人っきりになった寂しさに押しつぶされそうになった。だが、いつまでも落ち込んでいるわけにもいかない。とりあえず気分を変えるために家の中を徹底的に掃除することにした。すると、息子の部屋だった扉が開いていることに気がついた。部屋を覗くと、ほとんどの荷物が残されており、机には一枚の紙が置いてある。私は不思議に思い部屋に足を踏み入れ、紙を手に取った。そこには驚くことが書かれていた。それによって私はもう一度息子を信じてみようと思い、夫と浮気相手、そして義母と戦うことを決めたのだった。1ヶ月が経った頃、義母から早速連絡が来た。受話器から耳を離しても聞こえるほどの怒鳴り声で、お金を要求してきたのだ。お母さん、もうこれからは仕送りしません。私はマサトと別居しています。お金が欲しいなら、マサトとその浮気相手に請求してください。まだ義母の怒鳴り声が続く中、私は気にせず電話を切った。それから何度も義母からの電話が鳴り響き、あまりにもしつこいため、着信拒否をした。それから数日後、今度は夫から連絡があった。おい、おふくろから連絡が来たぞ。仕送りって何の話だ？なんだ、そのこと？あなたは何も知らなかっただろうけど、この20年間、毎月高い金額をあなたの実家に仕送りしていたのよ。私たちは別居して復縁する気なんてないんだから、今度はあなたが払っていってね。ふざけるな。お前が勝手に払ってただけだろ。親のことは任せたとも伝えただろ。これからもお前が払い続けろ。私は何一つ承諾した覚えはないわ。あなたが一方的に押し付けていっただけでしょ。それに私はあなたのお母さんに頭を下げてでも頼まれて仕送りしてただけよ。ずいぶんと強気だな。離婚してやるぞ。いいのか？いいわよ。今日にでも離婚届を郵送するからサインして送り返してくれない？本当にいいんだな。後悔しても知らないぞ。後悔なんてしないわ。ユーマの親権も私がもらうから。お前何言ってるんだ？ユーマは自分で俺を選んだんだぞ。毎日笑顔で楽しそうだし、お前のところになんて戻らないからな。そう。まあ、それはすぐにわかるでしょう。はははは。お前が悔しがるの楽しみにしてるよ。夫との電話が終わると、私は喜びのあまりガッツポーズをした。すぐに息子に連絡すると、二つ返事で、今日帰る、と返信が来た。それにしても、夫は何を思って離婚を言い出したのだろうか。きっと切り札だとでも思ったのだろう。それとも私と縁を切れば実の親への仕送りは私がすることになると思っているのか。どちらにしてもおめでたい人だと私は笑いがこみ上げてきたのだった。その夜、早速息子が久しぶりに家に帰ってきた。息子は痩せ細り、やつれた顔をしていた。おかえり。っていうま、なんて姿に。ご飯作ってあるからたくさん食べなさい。母さん、ただいま。
母さんを騙すような真似してごめんね。そんなこといいから。むしろ母さんが頼りなくてごめんなさい。ユーマのおかげで母さん頑張れたよ。ありがとう。私が息子を抱きしめると、息子も弱々しく抱き返してくれた。それから息子は驚くほど夕食を食べた。それも泣きながらだ。おいしいよ。久しぶりの母さんの料理、幸せだよ。まだまだいっぱいあるから、ゆっくり食べなさい。それにしても、本当に父さんに内緒で出てきたの？そうだよ。どうせ俺が出てっても気にもしないよ。そうかしら？うん、絶対気にしないから大丈夫。確かに、夫は息子が物心つく前から無関心だった。それどころかいつも邪魔者扱い。それなのに息子の親権にこだわる理由がわからなかった。本当に夫が何を考えているかはわからないが、これまでの私たちへの仕打ちは許されたものではない。これから十分償ってもらいたいものだ。夫のことを考えると不快感しか生まれない。これ以上夫や義母に振り回されないと改めて誓い、息子との幸せな時間を過ごしたのだった。数日後、夫から聞いた住所に郵送した離婚届がすぐに返ってきた。その足でしっかり夫の名前が記入された離婚届を持ち、役所でさまざまな手続きを終わらせた。親権についても問題なく私が獲得することができた。もちろん息子の意思が尊重されたのもあるが、生活環境や財産に関しても私の方が圧倒的に有利なためだ。これで元夫や元義母との縁は切れた。私はすがすがしい思いで帰宅した。学校から帰った息子にも報告すると大喜びしてくれ、新しい門出を祝って出前だが高級寿司をおいしく食べたのだった。それからさらに一月が経つ頃、元夫が家に怒鳴り込んできた。おい、親権がお前ってどういうことだ？俺の親の仕送りもしないでふざけるなよ。離婚したんだからお前が払うんだぞ。勝手に家に入って怒鳴り込んで、あなたこそ何をしているの？ここは俺の家だ。関係ないだろ。そんなことより。関係大ありよ。この家の名義は私で、あなたとは赤の他人になったのよ。それに離婚したからこそ、あなたの親に仕送りする義務はありません。親権だってユーマの意思を尊重しただけよ。はあ？この家は俺の家だ。それに、ユーマは俺と一緒がいいって一度は家を出たんだぞ。お前何か脅したな？この家は最初から私の名義で建てたものよ。そしてこの家のローンや生活費、他にもこの家に関して私が会社を立ち上げてから一銭も払ってないでしょ。何を威張っているの？ユーマのこと納得できないなら本人に聞いてみたら？私の言葉が合図のように息子がリビングに入ってきた。ユーマ、なんで母さんを選んだんだ？母さんに何か脅されたのか？違うよ。俺は最初から母さんと暮らすために父さんについていったんだ。何を意味のわからないことを。いいから帰るぞ。行かない。ねえ、俺が突然いなくなったのに、一回でも探してくれた？もちろん。とても心配したんだ。警察にも相談しようかとも考えたくらいだ。考えただけで相談しなかったんだ。それもそうだよね。父さんたちにとっては、俺は金を運ぶだけの存在だもんね。何を言い出すんだ。いいから帰るぞ。これ、この家を出て行ってる間の日記。ここに父さんと浮気相手が話していた内容も書かれてるよ。だからなんだって言うんだ。ここに未成年のいる家庭に国からの手当が出るから、それを目的に俺を受け入れたってしっかり書いてあるんだ。中学を卒業したら用もなくなるともね。
そんなのデタラメだ。元夫が慌て始め、変な汗をかき始めた。デタラメなんかじゃないよ。いつどこで何時に話していたか細かく書いてある。それと日頃の俺への扱いもね。親をバカにするのもいい加減にしろ。元夫は息子に飛びかかり、顔に拳を向けた。息子は元夫の拳が当たった勢いで飛んでいくと壁にぶつかった。痛みで動けない息子にさらに畳みかけようとする元夫に危険を感じ、私はすぐに警察に連絡した。すると今度は私へと矛先を変えた元夫は、私から電話を取り上げようとしてきた。警察に住所と名前のみ伝えられたが、そこからは元夫の怒鳴り声と私の抵抗する声のみが電話を通じて警察に丸聞こえな状態となった。緊急性が高いと判断されたのか、警官がすぐに駆けつけ、元夫は警察署に連れて行かれた。その後、私と息子は残った警官に事情を説明した。息子が毎日つけていた日記の内容も見てもらうと、ねぎらいの言葉をかけてくれた。一晩警察署で過ごした元夫は、とりあえず釈放された。だが、このことを耳にした元義母が、元夫と協力して壁に落書きするなどの嫌がらせをするようになった。さすがにこれ以上目をつぶっていられる状況ではなくなったため、私は弁護士に相談。元夫と元義母、そして浮気相手に慰謝料を請求することにしたが、なかなか話が進まず、裁判へと発展。私たちは十分な証拠が揃っていたため、見事勝訴した。それから噂で聞いたのだが、元夫と浮気相手は別れたらしい。浮気相手は一括で支払ってくれた後、消息がわからなくなった。元夫は今回のことがすべて社内に知れ渡り、解雇され、路上で暮らしながらアルバイトを何件かやっているそうだ。何もかも失った元夫が私に助けを求め、何度か家に来たこともあった。だがその度にわめき散らす元夫の姿に近所の人が警察に連絡。それも一回ではなく何度も。そのうち懲りたのか、元夫が家に寄りつくことはなくなった。元義母は慰謝料を全く払わずに無視を通していた。そこで私から弁護士に相談すると、強制的に財産を差し押さえられた。この時、ブランド物のバッグや服、高価なアクセサリーがたくさん出てきたという。それをすべて差し押さえたことで、元義母からの慰謝料はすべて払い切ってもらうことができた。元義父は仕送りのことさえ何も知らなかったようだ。娯楽のために仕送りを強要させていたことを知った元義父に、元義母は離婚を突きつけられ、家を追い出されたという。一文無しになった元義母は、どうにか住み込みで清掃業務をすることができる場所を見つけたそうだが、その後どうなったかは誰も知らない。私と息子はというと、ストレスのない開放感に満ち溢れた生活を送っている。息子に今回の問題と受験が重なって大変な思いをさせてしまったが、息子は第一志望であった地元で一番有名な高校に入学。夫がいる時にはできなかった友人を家に招き入れる姿も多く見られるようになった。私の会社はさらに軌道に乗り、経営は順調。近々テレビの取材が決まっているほかに、専門学校や大学への講演会も行われる予定だ。私の仕事が落ち着いた頃に長期休暇が予定されているため、そこで息子と2人で海外旅行に行くつもりだ。今の生活があるのは息子の行動があってこそのもの。頼りになりすぎる息子にできる限りたくさんの恩返しをしていくつもりだ。